俺は適当に忍者やって適当に稼いで美人でもブスでもない普通の女と適当に結婚して子供は適当に2人、最初が女の子で次が男の子、長女が結婚して息子が一人前になったら忍者を引退してあとは日がない一日将棋や碁を打って、そして奥さんより先に老衰で行く、そんな人生が良かったのに。